まして、フルーティストの岩崎香穂と申します。最近 YouTube を始めたんですが、動画を見て私のことを初めて知ってくださった方もいらっしゃるかと思いますので、簡単に自己紹介をしようかなと思って今動画を撮っています。と、私はですね、生まれは東京なんですが、生まれてすぐに父親の仕事の関係で愛知県豊田市に引っ越しました。なので育ちは完全に愛知県育ちです。で、小学校5年生の時にフルートと出会い、もうすっかりハマってしまって、中学校1年生の頃には、まあ、プロに将来なりたいなと思っていました。高校は東京芸術大学の付属の高校を受験して、無事に合格することができ、高校1年生で一人で上京してきて一人暮らしを始めました。で、芸校に行った人あるあるだとは思うんですけど、まあ、そのまま東京芸術大学に進み、そのまままた大学院に進み、卒業してフルーティストとして最初はフリーランスでお仕事を何年かしていました。で、今年の2019年4月から再びその芸大の非常勤講師としてまた学校に戻ることになり、再び上野に通う生活が始まりました。なので今上野に通い始めてというか11年目になります。もう上野のことなら任せろって感じですね。そして、フルートもちろん演奏しているんですが、フルートの他にこちらフルートトラベルソというバッハがちょうど生きていた頃に使われていた昔のフルートですね、昔のフルートの方も演奏しています。まあ、二刀流といえば二刀流ですかね。まあ、トラベルソとか小楽器は時代によって楽器がいろいろ変わってくるので、この楽器の他にもいろんなものがあります。でもメインに吹いてるのは一応この金属の皆さんがよく知っている方のフルートだと思います。ちなみにメーカーは村松を使っています。あとは、フルートを演奏する活動ももちろんしているんですけれども、まあ、吹奏楽部への指導だったり、まあ、個人的なレッスンもやっています。で、それとはちょっとまた別で、ライター業みたいなものもしておりまして、ザ・フルートっていう雑誌があるんですけれども、まあ、フルート吹きなら一度は読んだことあるんじゃないかなと思う昔からあるフルートの雑誌ですが、そちらのウェブのページで、岩崎香穂のハッピーフルートライフという連載を持たせていただいていまして、だいたい月に1回ほど、私の記事が公開されています。あとは他にですね、昔からその演奏会で吹くのも好きなんですが、企画したり運営したり裏方の作業も結構好きでして、自分のコンサートを企画運営するのはもちろん、人の演奏会のお手伝いやちょっと企業さんのお手伝いなんかもしたりしています。割とだから何でもやってる感じの、ちょっとまあフルートだけ吹いてるフルーティストっていうよりは何でも屋さんな感じが強いんですが、そんな感じでいろいろ活動させていただいています。で、 YouTube は今、エチュードの動画を1日1回、配信できるように自分で頑張って撮影しているんですけれども、もうちょっとこなれてきたら編集とかも、今全然できないっていうかほとんどしてない、トリミングだけしたものをボンと載せているので、いろいろその辺も勉強してできるようになったらいいなと思っています。で、あとはですね、ツイッターのプロフィールとかにも書いてるんですけど、私ものすごいおしゃべりなので、おしゃべり配信というか雑談とか質問コーナーとかもいつかできたらいいなと思っています。皆さんに楽しんでいただけるような動画が撮れるように頑張りますので、どうぞよろしくお願いします。そうですね、あと言い残したことあるかな、そんなところかな。それでは今回はこの辺で終わろうと思います。ありがとうございました。